はい、皆さんこんにちは、フラワーディストシンです。今週はブーケ週間ということで、皆様のね、今日は一番気になるところ、スパイラルについて徹底研究をしていこうと思います。徹底研究といってもですね、初心者の方からすごく分かりやすいようにスパイラルをこう噛み砕いて説明をしていきますので、ぜひね、最後までご視聴ください。で、なんかね、今日は花木さんもね、このスパイラルについて教えてほしいということなんで来ることになってるんですが、まあ来ませんね。あ、花見さんじゃなくて花木さんですよ。で、かなりね、結構時間ルーズなんで先にね、始めたいと思います。ではですね、スパイラルについてちょっと説明を課題を使ってしていきたいと思います。どうぞ。はい、ではね、スパイラルというとまずこういうね、バラとかで、まあ、大体6本とか10本とかね、そのぐらいの本数で、こうやって一定方向に上に上にこうやってね、花をね、乗せていくんですよ。その時にこう違う方向に持ってちゃいけないです。同じ方向に向かってこう茎をね、上に乗せていくんですね、こうやってね。で、これをスパイラルと言います。そう、一定方向に茎がこう回っていくんですね。まあ、こういう状態なんですけれども、これをスパイラルと言います。そしてよくね、このスパイラルの練習といって、これを何度も何度もこうやってね、このぐらいの本数でこうやってこうやってスパイラルの練習をしてる人がいるんですね。たくさんいると思います。この前にもね、今ね、動画見てくださってる方にも、あ、やってるっていう人もいるかもしれません。こういう状態ですね。ただこの練習ね、実はね、そんなに上達しないんです。花束上達しないんで、まあやらないでいいですよ、花を触ってますからね。ただ近道ではないのは確かですね。まあ、なぜかっていうと、まあ、要素が少なすぎて練習になってないっていうのが、一番の理由だと思います。ではね、どういう練習をしたらいいのか。それはね、このバラとバラとの、この間隔、この間隔をね、こうやって開けていく練習をまあするっていうことですかね。こういうね、ただこれもただこうやみくもにね、ずっとこうやり続けててもはっきり言って意味がないんですね。ですから、これからね、僕がブーケの練習法の、まあ、一番簡単なね、こう近道というか、それをお教えします。なのでよくね、ここは覚えてください。まずね、ブーケには、スパイラルブーケにはですね、持ち方、この花束の持ち方が2つあるんですね。その2つの持ち方を、使い分けないとこのスパイラルはうまくできません。花のね、この最終的な形がうまくできません。ですから自分がね、どんなね、花束を作りたいのか、っていうところをまず決めて、それからスパイラルの練習をしていきましょう。じゃあね、今僕が言った2つのね、このやり方っていうのが、まあ、1つはね、例えばこういうバラとかでこう上が広がる、こういう長いタイプの花束、よくね、こう、まあ、こういうところに葉っぱとか入ってくるんで、他の花も入ってくるんですけれども、まあ、こういうね、長いタイプの花束、よく贈呈なんかに使われるタイプですね。こういう時のスパイラルの作り方、それから、よくウェディングブーケなんかでね、見かける、先がつぼまったような時のブーケのスパイラルの持ち方、これが大きく分けて2通り、全く違う持ち方になります。ではですね、まず最初の贈呈っぽくね、贈呈花っぽく、こういう先が広がったね、タイプの時のスパイラルの持ち方、それはですね、これ分かるかな、ちょっと待ってください。今こういう花束を作りました。
ちょっと手元をアップしてみます。はい、手元をアップしてみました。これね、今僕が持ってる持ち手ってどこだか分かります？ここの親指と人差し指を上げて、この下の薬指と中指と小指、中指と薬指と小指か、3本でこう持ってますね。これが、贈呈とかね、こう長い花束を作る時のスパイラルの持ち方です。はい、ではですね、次にこうウェディングブーケ風なね、こう短い時の短い花束とかブーケのね、スパイラルの持ち方、これをやってみましょう。それは後々やりましょう。こういう時のスパイラルの持ち方、ちょっと手をズームアップしておきますね。はい、こちらが短い時のブーケの時のスパイラルの持ち方です。親指と人差し指2本で持って、あと下の3本は開けてますね。下の3本では持ってないです。先ほどのスパイラルの持ち方と全く逆なんですね。まずこの2つのスパイラルの持ち方を覚えてください。はい、このスパイラルの2つのタイプの花束のスパイラルの持ち方、こちらのこう違いがね、お分かりになったでしょうか。まずね、ここのところを覚えてください。そしてね、これからね、あなたがどのブーケ、どっちのタイプのね、ブーケを作るかによって、そのスパイラルの持ち方がね、こうなのかこうなのか、変わります。なのでね、こう闇雲に練習をするんじゃなくて、まず頭にどっちのタイプの花束を今日は作りたいかを考えてから、このスパイラルの練習をしましょう。そうすることによって、無駄なね、練習をすることがなくなって、時間を短縮することができます。ではですね、今日はですね、最初のこの贈呈っぽいね、花束のスパイラルの方法を使ってですね、花束を一つ作ってみましょう。